あ、ということでもう一回始まりました。すいません、もう何回も何回も。はい、でちょっととりあえず締めの儀式をやってみましょう。まずまあこれガチッと締めるんですけど、これでとりあえず鍵はこっち回すか。かかりました。いや、これ今の鍵も体を押す側なんでまだいけてるんですけど、あ、ガルダさん、え、くるくるでした、マジで。え、今のも映ってなかったの、最悪や。あ、どうも倉間さん、こんにちは。ゲームに出てくる鍵です。そうです。それがね、すごい、この鍵だけの問題じゃなくて、もう鍵してなくてもこれ引っ張っても開かないぐらいもう硬いんですよ、扉が。でそれをちょっとね、せっかくなんで見ていただこうと思って、あのただそれだけです。あの Wi-Fi から切り替えてそれだけやってただけなんですけど、あ、ちなみにあのラオテレコムには行ってきましたんで、さらに追加でもうあの5ギガ足してきました。安かったです。でも空港で、空港も正規のあの店だったはずなんですけどね、あのさらに安かったです。5ギガで、え、5ギガで1万切符ってことは、1万切符いうことは、おお、あれ120バーツしかしてないんじゃん。ちょっとビビってます、それぐらいの安さで。まあとりあえずちょっとバイクのとこ出てきました。で今から僕はあのちょっと寝過ごしてしまったんで、無安心という街にも行けなくなったんで、市場にちょっと出かけたいと思います。あの始まってまだ2分ぐらいのとこなんですけど、あの市場に行って配信しようかなっていう感じです。あ、ちなみにあれやな、あの僕の塔のところを皆さんには紹介はできてなかったんで、僕の塔のところちょっと映そう。これあの今ものすごい晴れてるんですよ。でもうぐちょぐちょだったとこも結構これぐらいのぐちょぐちょ程度だったら乾いてるんで、すごい紹介しやすい感じだと思うんですよ。これ今僕の泊まってる塔側です。こっちが僕のとこで、隣がちょっともうちょっと小さい間取りのところで、この中にあのテラスから見えて、ちょっと見えてたプールとかがあるような感じですね。でこっちに大家さんのお家、こうもう止め放題っていうね、車とかもそんなロケーションになってます。で僕はあの指示されてあそこに止めてくれて、まあ前に言われたんかな、あのそこへ止めてる感じにしてます。だからもう僕のとこから出てもうすぐ横に、まあ、野ざらしではあるんですけど止められる感じになってます。それにしてもね、日差しがすごい強いんですよ。ものすごい日差しが強いんで、あの肌もちょっと明るすぎてかえて見えんかな。もうね、これちょっと見えます？あ、かえてまだらなって見えんのか。あのね、もう日焼けがすごい激しいんですよ。そんな感じになってます。ではそうやな、あ、プラマンさんがなんか書いていただいてる、ちょっと米待ちしよう。ええ風景やな、やっぱりこうやって眺めると。あ、ガルダさんが書いていただいたんか、赤い、そうでしょ、赤いです、赤いです。あのもうこれ腕時計外したらもっとはっきり分かると思うんですけど、もう全然違うなんかこれちょっと長袖をね、筋トレちょっとやばい感じ、ほんまに昨日までと違うでしょ。これはあれかな、あのあでも俺の日焼けの話じゃないね、俺今回あんまり自分映してないから、あの天候の多分話ですよね。いや、すっこんすっこんに晴れてます、ほんまに。あの今外出て歩いたら日差しが痛いぐらいの感じでした。もうめちゃくちゃ眩しいですよ。っていうのでちょっとじゃあね、市場行くので、あのもし5名の皆さん、もしあのもう散々市場映してるんですけど、まあそれでもよければあのお付き合いいただいたらと思います。ではじゃあ移動を
入力されてるかな。あ、仮装ちゃん。で今これ部屋の前ですね。僕の泊まってる部屋がここっていうとこです。で、ちょっと今から出かけて、また市場行ってみようかなっていうとこで、今バイクの前にいる感じです。あ、地域はルアンナムターのままですね、僕まだ。寝過ごしっていうタイトルになってると思うんですけど、まさしくその通りで、割と寝不足がなんとなく続いてたんですけど、ちょっと朝、そうですね、あれ10時頃部屋に帰ってきたんかな、だったんですけど、そっから、意識失って寝てました。すっきりしてます。これ、今回の、出てきて旅行の中で一番すっきりした感じになってます。いつもの時間帯に近い感じで寝たかな。バスで、そうなんです。こんな天気なんで、荷物のこと考えたら絶対今日が出かけ時だったみたいなんですけど、ちょっと残念ながらもう起きて1時半ぐらいだったんで、チェックアウトの時間も過ぎてしまったんで、ちょっと残念ながら、だから移動するとしたら明日です。もうギリギリ明日外したら、ちょっと明後日以降になるんだったらもう動かないかなっていう感じですね。そんな風に今思ってます。まあここだけでいるっていうのも全然ありと思って今回来たんで、あんまりこうあちこち行こうっていう旅で今回は企画してないのもあって、どっちでもいいっていう気の緩みが完全にこんな結果を生みました。まあ、皆さんにとってはちょっともっといろんなとこ見せろっていうことかもしれませんけど、お叱りを受けるかもしれんけど、そこは申し訳ない。まあそんな感じですね今。まあそれでじゃあそうやな、空気はめちゃくちゃ綺麗ですよ。雨がこう繰り返されてるのもあって、もうすごい綺麗です。ただ晴れが続くと晴れが続くとでね、土ぼこりが結構やっぱりこういうとこがね多いんで立つんですよね。それはそれで結構苦しかったりもするんですけど、でも今はまだ適度にちょっとまだ落ち着いた感じだと思うんで、今最高に空気がいい時間、日じゃないですかね。透き通って見えるでしょ。本当に僕も何もかも透き通って見えるんですよ。っていうか自分自身も透き通りそうな感じが、もうずっとラオス入ってからずっとしてるんですよ。どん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 なんかこの風景とシンクロしていくっていうか、こう悪いように聞こえるかもしれないですけど、存在が希薄になってこうふわっとした感じになる自分、標高に合わせてなんかこう空気も綺麗で自分も綺麗になっていく、なんかそんな歯の浮いたようなことばっかり言ってるんですけど、ほんまにそんなイメージずっと抱いてるんですよね、ラオスに来て以来。いやほんまに来てよかったなあ。テンさんサバリです。まあ、そろそろ僕市場に出かけようかなっていう、そんなタイミングになってきてます。また同じとこ行くんですけどね、土地にやって。そうなんです、そうです。何回かラオスに来てるっていうのも多分ラオスへの馴染み方みたいなのもちょっと体が覚えてるのかもしれないですけどね。あ、いいね。ああ、わかりました。市場行ってきます。もうまあこの町といえばもう市場しかないじゃないで、体の成分もすっかりラオス人に近づいていきたいと思います。ラオスに学校を作りましょう。ああ、そういうプロジェクトね、いいですよねそれ。まあでもそんな資産が全く僕にないのが問題っちゃ問題なんやけど、いや一番の問題やなそれ。まあそんなわけで、じゃあそろそろこの位置から、バイクで行きたいと思います。ありがとう。僕がいいよ。もう限られてしまう。儲かるらしいですね。そうですか。わかりました。その時はもうぜひこんなやってるよってまた声かけてください。ちょっと楽しみ。あと1時間し、あ、わかりましたし、これ、はい、わかりました。じゃあ、そうですね、とにかく、この1時間、じゃあ、がっちり、頑張ってください。僕も、がっちり、がっつり食べます。そうな、引き起こした話で。ということで、インの下、走っていきたいと思います。
当にね、わかりました。わかりました。はい、じゃあ、6人の皆さん、ありがとうございます。また、一番ついたら始めるので、よければ、そっちもお付き合いいただいたら嬉しいです。では、じゃ